ぐに力まずの幼女声の練習をしていきます。息をたくさん混ぜることで高さを抑える練習になります。聞き取りにくいって結構言われたので、それで話し方を改良してなるべくね、高くなくて低い感じの幼女声で話していく練習をしていこうと思います。お兄ちゃん、お兄ちゃん来た。お兄ちゃん来て。私ね、お兄ちゃんのね、大きくなったらお嫁さんになりたいんだ。パーちゃんビーム、ビーム、ビーム、ビーム。低い幼女声の練習でした。皆さん聞いてくれてありがとうございました。ではでは、さようなら。